注文した生地は主にお茶会で用いられる菓子器磁器炉。木曽ヒノキとヒバの木を原料とし、手作りした細かなパーツを一つ一つ組み合わせたというこちらの生地は、強度を持たせるため各パーツは一枚の木で作られている。今回の制作はオリジナル作品ゆえ、すべて高木さんの自宅の工房で行う。今回高木さんはこの工程をすべて一人で行う。まずは強度をつけるために切り込みを入れたすべての角に麻布の繊維と木くずを糊漆に混ぜ込んだ黒層漆を埋め込む。糊漆とはお米をすりつぶし木漆に混ぜたものだ。そして乾燥を待って全体に木漆を塗る。木漆とは木から採取した状態に最も近い漆である。室に入れ乾燥させる。これは湿度を高くすることによって漆を固めるということで、湿度が高いほど漆は早く固まるのだという。2日後、漆が固まったところで研ぎの作業へ。使用するのは砥石。このようなハケムラを取り除き、表面全体も平らにしていく。全体を砥石で研ぎ終えると麻布を用意した。麻布、耐久性、通気性、速乾性に優れる麻布をより強度をつけたい角と底に糊漆で貼り付ける布着せを行う。これをね、結構スピーディーにやらないと乾いてくるという。貼り付けた麻布は乾くと縮み、生地を歪ませてしまう恐れがあるため、それも考慮し作業を進めなくてはならない。布着せを行えば痩せを起こすことはない。主の仕事は漆を乾燥させ塊を待ち、研いではまた塗るの連続。作業はなかなか先に進まず、忍耐力も要求される。この後、京漆器の美しさを生み出す伝統技法に迫る。次は外側の布着せですね、はい、素朴さの中にまた違った趣を加えるという。まずは上の部分から糊漆で貼り付けていく。このように余白をつけて貼り、乾きを待って切り取り、他の面を貼るので全ての面を貼り終えるのに3日かかる。側面の6箇所は3箇所ずつ貼っていく。こうすることで角までしっかり布を貼り付けることができる。貼り付け終わると器の正面は側面と上の布目を合わせ、まるでつながっているように見える。続いては内側の布目を埋める作業。これは砥の子といい、山科でしか取れない貴重なものだ。岩石を細かく砕いて加工した砥の子は、歌舞伎俳優の化粧の下地に使われるほどキメが細かく、漆器製作には欠かせないものだという。砥の子に水と木漆を混ぜて作った錆漆で布着せをした部分を塗ると、砥の子の細かい粒子が麻布の繊維の間に入り込み、
隙間を埋める。翌日、次は砥の粉に地の粉を混ぜて塗っていく。地の粉とは砥の粉を加工する際に出る砥の粉より粒子の粒が大きいもの。砥の粉と地の粉を水で溶き、木漆に混ぜたものを地錆漆という。粒子が大きい地の粉を加えることで表面に厚みが出る。さらに塗り重ねることで布目は全く見えなくなる。その後工程は進み、今度は厚紙を切り始めた。これを磁気炉の外側のマスキングを今作ってます。表面に糊を塗り、切った厚紙を貼っていく。大きさは器の縁より4ミリ小さい。この4ミリが切り錆部分となる。すべての面にマスキングを済ませると、その周りを錆漆で塗り、厚紙との段差をなくしていく。乾燥を待って砥石で研ぐ。この工程を繰り返し行うことを3回。美しい仕上がりになった。段差どころか紙の存在すら感じられない。その後さらに工程は進み、中塗り作業へ。まずは和紙を使って中塗り漆をこす。和紙は極薄なのに強度があることで知られる吉野紙だ。中塗り漆は鉄分が含まれているため木漆と違い黒い。これを全体に塗っていく。塗り終わった表面はまるで鏡のようだ。翌日、中塗り漆が乾いて固まると、高木さんはこれを全て研ぎ落としてしまうという。用意したこちらは駿河炭といい、目が細かく昔から漆の研ぎに使われてきた。ちょうど良い大きさに切った炭を砥石で研ぎ、表面を平らにし作業に入る。砥石に比べて炭はなかなか表面が平らにならない。しかし時間をかけじっくり研ぐことで砥石より滑らかな表面に仕上がるという。一番大事なところですね。絶対に凹凸がないように全部をきちっと研ぎつけないといけないので。高木さんは丸2日かけて炭研ぎを終えた。続いては外側。ちょっとこれでふやかしときます。マスキングの厚紙は水でふやかすと簡単に剥がれる。ああ、いいですね。完璧。厚紙の厚さ分漆を塗り重ねた切り錆部分は見事な段差となった。ここから布目に色をつける。この色を出すのに何度も実験を繰り返したという。2日後、
色をつけた布目刷りの表面にさらに色をつけていく。用意されたのは鮮やかな緑の色漆。ここに和紙を乗せ、表面に染み出てきたものを使う。こうすることで、こした時同様、余分なものを取り除いた状態になる。砥石につけて表面を撫でるように塗っていく。これは頭刷りといい、布目の凹凸を利用した塗り方だ。乾燥し漆が固まると独特の風合いを生み出すという。1週間後、内側の最終工程、上塗りに入る。上塗り最大の障害はホコリ。ホコリは漆やハケにも入っているため、何回にもわたって漆をこし、ハケはこした漆で何度も清める。部屋を暗めにすることで空気中のホコリを確認できる。そして最もホコリが少ないタイミングを見極め作業に入る。まずは蓋の部分から。上塗り用の漆はこの作品のために高木さんが特別注文したこだわりの黒だ。作業は手早さと丁寧さが要求される。一度全体を塗り終えると、木べらを使ってホコリを取る。どんなに気をつけてもホコリが入らないことはほぼないため、漆が乾いて固まる前にホコリを取り、上から塗るという作業をホコリがなくなるまで何度も繰り返す。そしてホコリがなくなったところで室の中へ入れ、乾燥させ漆を固める。続いて底の部分も同様に行い、上塗りが終了した。こうして完成した高木さん渾身の力作、菓子器磁器炉。外側の縁は渋い色に仕上がり、内側は黒の新塗りが美しい。